こんにちは。さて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 。こんばんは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 。ダイスと申します。よろしくお願いします。ダテダの2人なんですけども、本当は5人組で、本当はっていうか、本当はっていうかね、5人組で、通常のシトラスでは踊ってますからね、そうですね、まあ珍しいパターンで、そうです。ということで、TikTok クリエイターズラボクロスオーバーライフェスティバルミュージックステージ、ここから我々ダイスがお送りしたいと思います。我々今これどこにいるのかと、はい、私は今福岡でございまして、そうなんですよ。いやいやいや、実は僕らツアー中でですね、はい、アリーナツアーやらせていただいてまして、今日は福岡公演だったということで、はい、先ほどね、もうこれだからガチの会場っすよ、はい、そうなんですよ。さっき僕たちが歌ったやつは一応収録なんですけど、そうですね、はい、まあもう本当に生で歌ってますから、そうですね生で歌ってるのは変わりないので、はい、はい、だからまあもしかしたら TikTok だから僕らのこと初めて見た人多いと思うんですよ。そうですね、はい、全員ちゃんといるところ、しかもなかなかないですからね、はい、そういう意味では今日機会に知っていただいて、はい、僕らツアー中のツアーに来ていただけたら最高じゃないですか。ありがとうございます。ということでね、今日はちょっとした、短い時間ですけれども、はいはい、我々ちょっといろいろ喋っていこうと思いますので、皆さんお付き合いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう僕らもライブ終わりで、はい、テンション高いですから、はい、バッキバキだからね、どっちかというともう、そうですよ、決まってますからね、はい、バッキバキです、バッキバキ、ハイサイです、これどうですか、これみんなの、ね、あ、来てます、来てます、みんなも、でも、さっきコメントを見させてもらってましたけど、誰だ誰だみたいな感じで、うん、やっぱ初めて見てくださる方多いんで、だよね、嬉しいですね、この機会に知ってくださったら嬉しいです、いいですよ、なんかちょいちょい小顔修正みたいなの入りますね、これ。いいじゃないですか。外れたら全然いいじゃないよ。こんな機会ないと小顔修正なかなか変わらないよ。本当だ。本当？上がった？上がった？ちょっとここちょっとさ、カメラに近づいたらガッツリかかるんだよ。小顔修正。すごっ。え？またこの後ろの鼻がさ、なんか楽屋っぽいよね。恥ずかしいね。恥ずかしいっすよね。やだ。なんで？これ恥ずかしいですけど、トル君常温ですかって。常温です。マネージ水滴が僕常温にしていただいてます、いつも、まあ、ということでお送りしてますけども、はい、さっきね、VTR で、お届けしてたやつは、うちのボーカル2人、このユダと小村颯太ですね、はい、まあ、僕らの曲のシトラスの特別バージョン、はい、あ、合成バージョンですね、はいはい、あと、はい、そして、TikTok で大人気の曲、はい、川崎孝也さんのパオロシュータ、はい、お送りしましたけども、まずシトラスはそのスペシャルバージョンというか特別バージョンじゃないですか、今回切りの今回バージョンなかなかない、はい、いやね、B メロがすごいしっとりだったの、 2B で、あ、そっちでギターかびっくりして、うん、最初普通に歌い始めたんですけど、はい、あれゆっくりなってると思って、うん、その瞬間ちょっと優しく歌い直すそんな感じは。いやでもなかなかアレンジもさ、ファーストテイクと違くて違いますね、うん、そうそうそう、なかなかレア、ハモリもちょっと多めにして、なんかどっちかっていうとなんか本当に生感というか、うん、その時その日にリハーサルした時になんかちょっとこうハモったら面白いなみたいにやってったら、わ、じゃこれそのまま本番でやっちゃおうみたいなノリで、はい、ノリでいっちゃったね、ノリでいっちゃったら歌詞わからなくなって、それぞれのなるでした、でもね、わかんないですね、口だけ見たらわかる、なるほど。魔法の絨毯どうでした？魔法の絨毯ってもう大人気じゃない？いや、でも僕もやっぱり歌いますね、結構使わせてもらいますよ、ね、こうやって前、はい、まあ、おしゃれというか実際こう歌ったわけじゃん、はい、まあ、緊張するよね、それ緊張もしますし、やっぱでも本当に好きでもともと聴かせていただいてたので、うん、で今ソータもそうですし、でもいざカバーするって何やろうかってなった時にもうすぐ歌ってきたのが魔法の絨毯で、うん、レアですよ。俺はもうなかなかこういう機会じゃないと歌わせてもらうことできないので、ね、確かに、はい、ありがとうございます。超スペシャルな感じで、ね、良かったと思います。最高でした。ありがとうございます。まあ、そんな我々ダイスも実は TikTok のアカウントありまして、はい、ですが、それでまあ例えば楽曲だったりとか、まあ、いろんな動画をね、はい、配信してるんですけど、おすすめはね、ゴキブリドッキリ。そうだ。シトラスです。あ、シトラスです。シトラスです。おすすめはシトラスなんですけども、はい、シトラスは本当にいろんなね、これ実際。
TikTok をたくさんやられてる方々も、うん、いろんなカバーとか、そうですね、いただいたりとか、ありがたいですよね、ありがとうございます。歌だけじゃなくて、なんていうんですか、楽器でやったりとかさ、うん、いろんな、もうカバーって言ったらもういろんなことできますからね、もう本当いろんな人たちが出てきてて、はい、いろんなシチュエーションもありましたしね。確かにね。だってシトラスは、皆さんあれかもしれないですけど、シトラス時代はリリース去年で、うん、ライブも半年ぐらい、カバーだけじゃなくて、はい、楽曲使った映像とかね、いや、そうです、見ましたけど、カップルの人たちがね、今のところじわじわやってくれてるのはすごいなんか変な感じするよね。確かに、ね、リリースしたてじゃないからね、もう半年以上前の曲がこうやってフォーカスを浴びるのは嬉しいですけども、はい、ありがたいですね、反響もいただいてますからね、ありがたいですけども、まあ、ということで、まあ、そんな中ですね、TikTokさんとコラボして、まあ、ハッシュタグシトクリ、カタカナでシトクリとで、シトラスをさまざまなそのクリエイターさんにカバーして動画を投稿してもらうという企画を実施させていただきまして、はいはい、でも本当にたくさんのクリエイターの方々がですね、もう本当にいろんな形で、はい、デュエット技能を使って、そうだったそうだと言うないとセッションしたり、はい、まあ、もうがっつりいい感じにカバーしてくれて、まあ、いろんなカバーを、ね、していただいたということで、本当にありがたいですけど。あのポップコーンのやつ難しかった。ポップコーンのやつむずいよ、あれ難しかったですよね。難しかった。あの大体ポップコーンで上げてらっしゃる方もちゃんとレコーディングしてるのが多いから、ちょっとね、またしかも恥ずかしかったね。恥ずかしかったですよね。難しいところ抜いてんのよね。僕ハモリ超苦手やのにハモリやってくださいって言われてもね、難しかった。お前いやいややりましたみたいにやめろな。難しい難しいのもやってくれてる人もいるんで、いや本当に今日は実際にそのシトラス使って、はい、うん、まあ、素晴らしい投稿をしてくれましたクリエイターさんとビデオ通話が、やった、繋がってるってことなんで、もう実際喋っていこうと。あらららら、ございますけども、もう繋がってるということで、やった、もしもし、あ、ちょっとお願いね、声が、もしもーし、もしもーし、サキトシカップルです。あ、サキトシカップルさん、サキトシカップル、ありがとうございます。どうも、ダイスと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ダイスって知ってます？知ってますよ。またまた。珍しい。レアですよ、レア。僕ね、見ましたよ。僕も見ましたけど。なんでああいう発想になったのかな。やばない。うん。やばい。普通じゃなくて、なぜあのシチュエーションで行こうと思ったんですか？いやもうお風呂長くて。ああ、ガチでお風呂入ってるの。シトラスでもう行こうかなと。あれはガチでお風呂に入ってるの。ガチで。え、じゃあ、カズミさんは本当にドッキリってこと？あ、そうです。いい迷惑ほどほどだよ。すいません。しかもがっつりしっとり歌い上げちゃって。うん、お風呂の中、ってやるじゃん。頭だいぶ当たってたよね。めっちゃ綺麗。引けなかれで遊ばれてたらすごいぞ。シトラス自体は何で知っていただいたんですか？あ、嬉しいですか。はい。あの曲シトラスの曲自体はどこでこう、あ、シトラスってなったんですか？いやでも TikTok ですね、知ったのは。それはか誰から？テンソングくん？テンソングさんたち？テンソングさんも見ました。テンソングさんの曲やと思ってたんちゃう。たまに言われるけど。ありがとうございます、本当に。テンソングさん。本当にありがとう。ありがとう、本当にありがとう。ありがとうございます。いやでもすごいいい映像でしたよ。ありがとうございます、うん、本当にありがとうございます。あのお風呂で撮るやつは多分他にできる人いないと思う。確かに。一人で住んでるんですけど、やってみようかな。相手に助けに住みますなんて言って。誰もいないのに。誰もいないのに。やめてうるさいって。いやでも僕らも今後ね、またいっぱい曲出すんで、もしよかったらカバーしていただけたら。いやもう何もします。嬉しいです。ぜひお願いします。はい、というわけで、はい、カバーしてくださり本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。では福岡で待ってます。いやこれで、ね、やっちゃないか。これで、ね、これで、ね、これで、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。こんな感じで繋がるのいいっすね。いやなんか嬉しいですね。今ですね。嬉しいね。若干このリングライトっぽいものが映ってますね。本当。だいぶ持ってるのがバレちゃってるね。あんまり考えてないですけどね。いいのよ。でもこういう感じで今日ちょっと何人かと繋いで、はい、ちょっとお話しして、どういう経緯でカバーしてくれたのかとかっていうのをね、
っと聞いていけたら、そうですね、ちょっと気になりますね、はいはい、裏話しかもね、ほんとね、はい、みんなそれぞれなのよ、うん、だからちょっとお話を聞けたらと、もう次いけたりするんでしょうかね、よし、おじゃあ続いて参りましょう、繋がります、どうだ、もしもし、あ、カーメン、まだカーメンさんよ、もしもしも野村さん、では福岡でお待ちしています。いや直で話したいじゃないですか、やっぱね。ゆうたさん、もしもし。はいはい、ゆうたです。もしもし。こんにちは。こんにちは。あ、こんにちは。ゆうたさん、ありがとうございます。お名前お願いします。スマイルカロリーゆうたです。ゆうたさん、ありがとうございます。ナイスです。もう8年前からずっと応援してます。ありがとうございます。あの動画のコメントで知りました。うん、その動画のね、はいはいはい、コメントっていうか、なんか入れてたよね、8年推しみたいな。入りました、もうアピールしたくてしたけど。嬉しい嬉しい、ありがとうございます。今回はデュエット動画というのをやって、はい、私とデュエットしてくれたやつですよね。そうそう、もうお二人とさせていただきました。お前、俺自分のしか見てなかった。危ない危ない、一生口聞かないところだった。二人とも、二人とも均等に、均等にやってくれるよ。すいません、ありがとう。ありがとうございます。いや、もうとんでもない。いやいやいや、ダイスはもっとさっき言ってしてくれてたんですか。8年ぐらい前からっておっしゃった。すごい。それきっかけの、ね、8年ぐらい前からも、何がきっかけでダイスのことしてくれたんですか。そんなね、辺境の地に行ったみたいな。よく8年前だからね、はい、最初から動画の媒体で、はあ、花村さんのラブレター聞いて、おー、で、腹筋学園とさんとつながって、なるほど、A ネーションのリゾートらへんからずっと見てます。あ、これは本当すごい。あの、 A ネーションにもね、あのいろんなステージがあってね、はいはい、あの懐かしい、ちっちゃいちっちゃいやつから、はいはい、あの外で見れるやつね。そうです。いや、うわっ、すごいですね。めちゃくちゃ、ほんと初期の初期、熱かったっすよね、リゾートステージ。俺もね、今言おうと思った、熱かったよねって。え、シトラス、正直どうでした？むずくなかったですか？いや、難しすぎますね、あれは。歌えないです。いや、でもね、もう雄大と颯太の両方やっていただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。というわけでね、今回カバーしてくださってありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。これからもダイスよろしくお願いします。本当にお願いします。何年も、何年もお願いします。ありがとうございます。では、福岡でお待ちしております。これね、これね、そういう番組の趣旨じゃねえんだわ。なんでさっさ福岡呼んでるの。会いたくてね、ちょっとタモさん意識してる。ありがとうございました。でも、昔から知ってくれてるの嬉しいね。嬉しいですね。嬉しい。じゃあ、続いてもどんどん行く？もう、でも、あれだよね、時間な、時間がいっぱいだ。早いですね。早い。じゃあ時間無視してやりますか。決まってんだ、決まってんだ。無視できないんだよ。まあでもね、こういう感じでめちゃめちゃいろんなカバーしていただいて、はい、うん、そうですね、ありがたいですよ、はい、本当ありがとうございます。ピックアップさせていただいたのは僕の一部ですけど、本当にいろんな方にカバーしてあげて、はい、見るのも楽しかったですし、はい、本当に皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがたいですよ、マジで。こうやっていろんな曲が、僕らそのシトラス以外にもいろんな曲あるんでね、はい、あのいろんな曲カバーしたりとか、例えば踊ってみたりとかね。あ、いいですね。あ、そっちもいいですね。やってみたい。ぜひね、やっていただけたらと思いますけど、まあ、ぼちぼちも僕らも終了の時間が近づいてまいりまして、はいはい、あの、いろんなクリエイターさんとお話ししてきましたけれども、まあ、ここからは、まあ、今日はこれで終わりじゃありませんということで、まあ、この後、僕たち配信の後に、はい、あの、一人、あの素晴らしい投稿をしてくれたクリエイターさんがいらっしゃるそうで、おう、あの生配信の直後、この後、あとすぐですね、そのシトラスのカバーを歌ってくれると思う。すごい、嬉しい。どんな方が来るのかも楽しみじゃないですか。そうそうそう、ね、そうそう、僕らも楽しみですね、うん、そうなんですよ。しかも生放送ですからね、またこれ、また緊張する。確かに、緊張する。ドキドキですよ。緊張してるんじゃないですか。与えるな、緊張してるんじゃないの。これちなみにこの番組はこの自動的に TikTok ライブが切り替わるシステム使っているので、ね、すごいですよね、それって。はい、あと10もうあと10秒で勝手にじゃ切り替わっちゃうから、10秒で切り替わったのね。もうじゃあ、ボーカル2人ちょっと今から歌う子にメッセージじゃあお願いしますよ。はい、ありがとう。ありがとうございました。お待ちしてます。お待ちして、いや、もう来ないから。
キーカード変わりました。